んとかできるわけねえだろ、そんなの。どっちか取れよ。配信で一人で働かずに、誰にも迷惑かけず、こじきりやしていくか、ね、はい、ね、妻と子供のために、ね、一生懸命働くか、どっちかだよ。それは、さすがに、かな、その相談はもう、それどっちも、働か、人生が甘えてるよ。甘えてる。よっさんはいつか家族作りたいとは思わないですか？思わないね。俺は家族はいらない。だって、子供できたらどうするんですか？おろすよ。おろすよ。当たり前でしょ。お前クズだな。なんで、いや、だってさ、こっちだって、子供できたら2000万の借金を負うんだよ。成人するまでに。そうですね。やだもん。だから30万でおろした方がいいじゃん。でも、競馬に突っ込むよりは。いやいや、だって俺は別に一人見たもん。別にこれ妻と子供いて競馬やったら超クズだと思うけど、俺は別に一人見たから。一人見たから。じゃあ今まで過去におろ、おろさせたことってあるんですか？ないね。一度も。ナイス。うん。実は俺は中出し屋だけど、あの、うん、妊娠させたことない一回。なんで中出ししてるのにできないんですか？わかんない。なぜかできないね。知らないけど。なるほど。だから、働きたくないって言うんだったら、はい、家族捨てなよ、うん。クズでいいじゃん。はい、もっとクズになりね。だってさ、うん、教えてあげるよ。そのね、はい、妻と子供と別れても、うん、その子供は自分の子供なんだよ。それは変わらないじゃん。そうですね。うん、だって別に別れて、他に女作ればいいじゃん。うんうん、その子供っていう関係は変わんないんだから、うん、まあ、働きたくなければ家族を捨てるべきだよ、うん、そうなんですか？当たり前だよ。もうそんな別に他のね女のね、そんな可愛いの妻、可愛くないでしょそこまで、ね、まあ星のカービィに似てますね。ほらだからもう別れてあなたは人生を歩んだ方がいい。うん、でももう働きたくないんだったら。で、養育費払っちゃったら払えばいいんだよ、子供ね。子供、だって、いや、子供合わせてくれんでしょだから。あ、花火あります。子供も、もう大きいんですよ。何歳？今1歳なんですけど。おい、ねえじゃねえかよ。大丈夫だよ、まだ。いや、1歳なんて全然大丈夫だよ。まあ、それか、じゃあ子供だけ引き取れば。子供だけ引き取って別れたらいい。うん、いや、なんかで、子供をこうやって出して、ね、アイテムくださいって言ってた。子供でこじきしていける。それでいいよ。そう思わない？だって、うん。そう思わないですね。だったら働けよ、もう働けよかったら、もう。やだよ。働きたくない。いや、嫌なんだったら家族を持つな。もう今のうちないと分かれないよ。あー、ドキドキさん参加です、花火。今も、どうせ意味ないんだよ、やっぱり。ちなみに今、いるの？家族と暮らしてんの？今。今、過ごしてますね。はい、一緒に暮らしてるの？一緒に暮らします、うん、毎日。これ聞かれてんじゃないの？いや、まあ、そうですね。ああ。はい。働きたくないんだ。俺、いや、ね、なんとかっていうか、なんとか、あのね、なんとかお願いします、マネーの。ヒカルくんさ、マジでクズだね。いや、俺がもしね、はい、結婚して子供できたら、働くよ、俺。こんなことやってない配信なんてもう。働けないでしょ。いや、それでも働くね、なんとか。で、よっさんが働くとしたら何の職業で？いや、わかんないけど。何かしらできる仕事あるんじゃない？うん、あるんですかね。よっさん仕事したことあるんですか、逆に。ありますよ、アルバイトですけど。何のお仕事？就職だしたよ。すき家とか、はい、スーパーマーケットとか、パチンコ屋とか。うん、ありますよ。絶対本当ですか？本当だ、本当。スキヤは俺2年続いたから。放送で、放送配信してる時でスキヤ行ってやってたからね。2年間。へぇ、うん、だって、お客さんにね、牛丼行くまでに、牛丼、うん、上の牛丼なくなったりしないですか？え？どういうこと？上の牛丼がなくなるって。じゃあまぁちょっとこう。何を言ってるのかわからないよね。
杖つきあともう1分なんで、はい、まあね、最後に言うけど、はい。アドバイス的には、はい。今の妻を離婚して、はい、子供だけ親権をこっちに持ってくる。そしたら、はい、光くんに魅力がないから、はい。その、家族、その子供をやって、こじきし、はい、子供を配信者に育て上げよう。ああ、そう。じゃあ、もし、そしたら養えないよ。わかりました。じゃあ、僕がまず仮にそうなったら、うん。僕の子供をよっさんに預けてもいいですか？いや、嫌だよ。なんで俺がそんなのしなくちゃいけないんだよ。僕はパチンコとか行きたいんで。だ行けばいいじゃん。だから、その、行くのは、まあ、間違いいいじゃん、パチンコ部屋だって。子供をよっさんに預けて、ああ。じゃあ、いいよ、じゃあ、パチンコ行きたいときは。本当ですか？だから、はい。そうね。考え方がちょっとね、はい。俺的には理解ができないんだよ。はい、うん。あのね、子供とか妻がいて、はい。働きたくないっていう心理が俺にはわかんない。うん。俺そういうのが嫌だから、はい。絶対結婚もしないし、もう一生ね。うん。子供好きだけど、はい、子供もだって、自分だったら養いじゃないと思うから。俺も働きたくない。ヒカルと一緒で働きたくない人間だから。ああ。うん。だから絶対家族とか作んないし。はい、はいうん。で、それでどうしたらいいですかじゃなくて。はい。もうそう思ってる時点で家族が大事じゃないでしょ。大事だろ。いや、大事ですよ。それで、まあ今。いや、大事だったらはってるんで、まあ、働けばいい話じゃん。いや、よっさんだったら融資してくれるかなって。ふざけんな。だこれどうやって切るんだよ。リクエストからも。絶対切らせないんで。いや、もう切りたいんだけど、これ。どうやって切るの、これ。絶対切らせない。どうやって切ったんだろう、これ。切ってみろ。これわかんない。切り方がわかんないんだよ。絶対切らせないぞ。どうやってコラボ切るの、これ。俺から。絶対切らせないぞ。切断できるの、これ。よっさー。いや、わかんない。もうだから、もう10分ぐらい経ったから切りたいの、もう。まだ落ちないよ。これどうやって切んの？だから知らないの？これ切り方。いやいや、もう、話しても、ただ俺はもうだ、家族を愛してないとしか思えないんで、これ切り方どうやったの？いや、家族愛してますよ。絶対嫌い。だどうやって切った、どうやって切り方を教えてほしいんだけど。教えない、絶対。ちょ、電話して教えてたから。絶対落ちないって。いやいや、落ちないっていうか、もう、俺からアドバイスは、じゃあもう、じゃあ切ってよ早く。俺から切れないのこれ、もう。どっちだこれ俺から切れないのコラボっていうのはこれ。切断できないのこれ。どうせ誰も上がってこないじゃん。いや、わかんない。今リクエスト1件来てるけど。でもこれ入れたら3人の話になっちゃうからダメなんだよ。じゃあ入れてくださいよ。ダメだよ。3人にしたくないんだって。2人こう、ね。ピンで話したいんだって。じゃあ、これ切り1回切る。じゃあ落ちて。早く。はい。だからアドバイス的には子供引き取って離婚して、はいはい、ね、自分のその働きたくない人生を、はい、謳歌してくださいよ、はい。俺はそうするね。3番目引かれるするのあれだったらね。はい。わかりました。電話来てますよ。電話いい。じゃあ、ありがとうございました。はい。ラムネティアンの姉っていうのがかかってきたけど。こいつ出るか。はい。これ切り方ないのかな。